お疲れ様スラットです。今日はですね、マーク先4日目やっていきます。というわけでね、前回に続き、まあ、1500から、はい、上げていくんですけども、なんかね、新情報が出たみたいで、クラロワパスがね、なんかちょっと変わっちゃうみたいな、はい、多分良くなるのかな、報酬が豪華になるのだと思うので、ちょっとまたその辺もね、僕からしたら、はい、このね、マークサックからしたら非常にありがたいので、ちょっとその辺もね、楽しみにしつつ、さあやっていくぞい。で、ちょっとスーパーレアをゲットしたいなっていうので、これゴールドじゃなくて他のカードになるっぽいので、もらっちゃいます。あ、ネクロ。ネクロしか持ってねえから、ネクロにしかなんねえんだ。だる。ああ、マジでネクロ。ちょっと他のこの辺のカードをね、まあ、出るとユニレベ上がるんで、悪くないとして、まあ、ネクロしか手に入らん。まあ、ガチネクロ。マジネクロゲーか。正直なところね、レアカードもね、上げたいのがね、決まってないんですよね。そう、バルキリーとかも上げといてもいいんだけど、もしかしたら使わなくなっちゃうんじゃないかなっていうので、もったいない部分もあるが、一旦強くなることを考えて。よし、これでいきます。はい、ホグネクロですね、戦術は。で、まあ、ここに、ゴブリンバレルとかを入れていくのか、まあまあ、ちょっとその時々って感じかな。なんか今回あれだな。結構いろんなデッキを使わないといけないかもしれない。うん。これ、ちょっと、工場、大砲に。うわー、やばい。耐えろ。あー、ザップ。ザップね、今までいなかったんですよね。そう、鬼の許容で耐えたいが、そう、バルキリーネクロで攻めつつ、おっ、4個装具マジで熱い。逆か？いやー、おしゃれに逆いっちゃう。ネクロいっぱい産んで。いやー、怪しいか。まあまあまあ。ちょっと前回、だいぶ危なかったんで、ちょっと怖いんですけども。はい、ネクロゲーしていくよ、今日も。といった感じかな。まあ、ホグでやりつつ、新しい攻めカード手に入れたら、まあ、そっち系に動かして、だいぶ、一つのデッキに絞ってあげたいけど、あげれない気がする、今回。おでかすぎる。魔法の鍵みたいなもの持ってないんかな。いや、持ってないっすね。本若で余りまくってるさ、宝箱開ける鍵、こっちによこしてえな。贅沢すぎなんかな。交換機能。なんかあげるから。ネクロあげるから。ネクロあげるから交換させてくれ。次でさ、1600にいける30もらえたら、うわ、ジャパニーズ。日本人？ここで？早くも？まあ、ガチで、次30もらえたら1600なのに、これ29パターンある。俺のトロが1570で31差があるんで、これはもらえないな。30さあ、ナイトゴブリン、うわー、こやー、あ、もう、よしよしよし。いやー、小さめのレベルで頑張ってる。うわー、じゃあこやちょっと強えな。これきついんじゃね。相手ナイトゴブリンとかなんで、あの、バルキリーネクロが受けれない。よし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 。これがレベルの暴力。ネクロ暴力。んなら、あー、ファイボー。まあ、これがもし日本の方だとしてもね、まあ、知らないだろうね、こんなアカウント。お前誰やねん。ちょっとレベル高いネクロ使いがようぐらいにしか思われてないんでしょうけど、挨拶しとこう、しっかり。さあ、大砲置いて、数年後もしかしたらね、このジャパニーズプレイヤーがね、世界一を取ってる可能性もね、ゼロじゃない。今の間にコビ打っとかないと。さあ、やらぬ気持ちいい。いや、これお願い。30くれたら、1600で、一気に変わる。
ドケチやないかい。27か。まあ、次っすね。はい。さあ、タワーレベル6。これでプラス3。スケドラ。初登場、スケドラです。スケドラ持ってるっけ？持ってるか。なんか手に入れれた気がするな、序盤で。よいしょ。いやー、これいい。バルキリーちょっと残ってる。先行さしたんで、保護。お？刻んで？穴埋めがなければ、鬼削れる。超時短構成。あっちー、トラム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 。落ちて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 落とせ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 。思ったより火力が出ないように見せかけて。ネクロ？イージーっすね。いいね。美味しい。さあ、これで1600匹到達。なんで、ちょっと宝箱開けまくるか。報酬と。ペッカシアター到達。さあ、セールも来ると美味しいんだけど、え？この強化タイムは、あ、シーズン終盤に絶対来るやつか。え、この辺も買っていいならめっちゃ強くならん？やばくね？お、来てる来てる来てる。いやーマジ、ネクロやん。うん、盾の戦士欲しかったし。うわ、マジか、アリーナ。まあ、悪くはないんですけどね、なんか。まあまあ、すね、一旦買うか。さあ、これで、スーパーレアのネクロ10から解放されるんだけど、ネクロがレベル9だったら、使った方がいいんだよな。結局、ユニレベ大事すぎて、え、これ強すぎん？ネクロ。いやー、ほら、一生ネクロって過ごすやん。え？うわ、タレベ上がった。うわ、やばい。ちょっと待って。上がりすぎか？タワレベ？何レベ？ちょ、一旦宝箱も開けて。やばいやばい、怖い怖い。なんか、ネクロ以外全然育ってないのにみたいなことが起きそうで、だいぶ怖いんですけども。ぶっちゃけ今欲しいカードもないしね。あ、魔法の鍵ゲットしたわ。これで、開けちゃうぞ。宝箱の鍵使う。人生で2度目の鍵使ったんだ。お？バグでチャンピオンとかちょっと狙ってたんだけどな。さあ、このゴブリンバレル、ちょっと、使いたくなるよね。さあ、バルキリー上げる。あ、やべえな。なんかレベルだけ上がってる野郎になる。で、この辺の迫撃とかも一応使うかも用で上げときながらの、ちょっと新デッキを組んでみたんですけど、ホグバレル。まあ、本当はこのホグとか、まあ、抜いてね、キョスケ枯渇みたいなのもありっちゃありなんですけど、まあ、前やったので、せっかくなら違う戦術を試していきたいの。ホグバレル。さあ、といった感じで、だいぶレベルも上がって強くなったんで、一旦やってみます。そんで、このセールなんですけど、まあ、買うんですけど、一旦今いらないみたいなとこある。いや、これで買わずに負けたらどうしようって話なんですけど、マジで、多分バカになるんですけど、いや、なんか一旦今あげたいカードがないんですよね。シャーなしであげとく？バルキリーと、まあ、アーチャーとかには使えるか。スーパーレアもね、このままだと、ほんとゴブリンバレル、あげるぐらいしか使い道がないんですよね。か、ネクロネクロが一番育ってるの意味わかんないかな、普通に。よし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 。あー、ババ8ね。俺のレベルもだいぶ高いんで、相手のレベルが高くなるのもそれはそう。コウモリ、火力が、かわいすぎてやばい。よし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 。まあ、ゴブリンバレル、結局最終使うプラン、ちょっと見えるな。今の間にもう、特化でね、レベル上げて、一応スーパーレアを育てるのを、やっぱ1枚か2枚作っとかないと、まんべんなくレベル上がんないんですけど、まあ、やっぱ候補としては、キョスケっすね。ほんとキョスケ。でもメガナイトが手に入ったらキョスケいらないっていう。
感じかな。それかもう両方使わずにこの迫撃とかホグとかのちまちまほぐばれる、まあ迫撃ホグなんかみたいな。やべ、待って、調子のリーターいます。でもだいぶ入ってる。ウィザード苦しいな。大砲行ってきます。いや高回転大砲でもいいけどな。もう50枚美味しいな。もうレベルを上げるしかないんですよね。まあアーチャーかな。アーチャーを最終使わなくなるプランは多分ないないっすね。そうだから強化しまくっといていいと思う。アーチャーだけね。さあめちゃめちゃ順調。相手のタワーはもうレベル7が基本ですかね。さあよろしく。よろしくとか言わない方がいいか。変に警戒されちゃうよ。ホグ6。ありがてえ。瞬速ザッパー。インフェ、おー珍しいというかね、初登場な気がすんな、これもまた。よいしょ。いや、バレル嘘強いんだよな。単純にインレベが、いや、タワレベよりも高ければ、それだけで鬼刺さるんで、理不尽に強いのがやっぱゴブリンバレルだな、この簡素までなんて考えたときに。ゴブリンバレル乾燥しとけば、まあ、相手のタワーも乾燥してて、まあ、トントンなわけじゃないですか。そうだから乾燥以外引いた時にただただ強いんで。いやそう考えるとバレルめっちゃ強いんだよなこの企画上。え？スライム使ったホグね。いや強いんだよな。あれなんか思ったより入らねえな。ゴブリンバレル今レベル7、いや8にしてる、8にしてるっけ。思ったより刺さってないんだけど。レベル1個足りてないか。お、いやレベル8だ。もっと刺さってもいい感あるのに。ゴブリンって2発で死んだっけ ?3 発じゃなかった。曖昧すぎてやばい。いやでも高回転のこういうバレル系マジで強いな。あ、ミスった。バレルと、いやマジ高回転枯渇で挑む今回。ちょっと見えるよな。いやこんだけちょっと強くない？だいぶ欲しくなるかな。クロスとか引いた時に終わるか。いやでも回転早いからね、2周目3周目で幅広く戦えそう。また大型とかは守れるようにしないといけないかな。このデッキちょっとありだな。うわぁ、ちょっと待ってくれよ。おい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 、ふざけてんのか？ガチで。やべえよ、ちょっと。おいおいおい、マジでやべえ。やべえって。高すぎだろ。ふざけんなよ。いや、ここのニート何が来るかでだいぶ話が変わる。ザップ来たらガチやばい。さすがに。あー、レベルだけマジでだけ相手。ちょっと気をつけてこ、これ。折れちまえ。いや、怖すぎ。心臓持たんねん、ほんとに。タワレビ9ね。まあ、他にちょっと急になんか可愛くなったな。
やさっきまでレベル高すぎてガチで怖かったな。しっかりこれバルキリー延命するように。すげえ、あ動揺してる。アーチャー級やべえよ。アーチャー8だもんな俺でもまだ。いやーめっちゃおいしい。さあさあさあ、いやこうなるともうね楽勝なんですけども、本当に何が来るか分かんないっていうのも怖いな。ここある程度さ、やっぱデッキが分かるもんなんですよ。普段2-3枚出ると、あホグだなとか、あクロスなんだなとか、これはスケラかもしんないなって警戒できるんですけど、この状態だとユニレベも分かんないし、デッキの中身も分かんないしみたいなんで、ちょっと恐怖の塊なんですよね。だから序盤にガチでミスできないっすよ。予想外のカード来てやべえっつって終わっちゃうんで、そこだけ気ぃつけないと本当にいかれる。よいしょ、トリマ大砲最強。よしよしよし、いやー気持ちいい。これで一発か。あ、だからターレピ Q が強すぎるね。全然通らん。よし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 、まあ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 、ふう怖えな。ターレピ Q か。俺のこのターレピはアリーナが上がると上がるんだろうね、多分そういう仕組みになってる気がするんだけど、そうなん？そうなんか。あ、これっすね。このキングの旅路の、これでタワーパワーっていうのがあるので、これがある程度上がると、まあタワーレベルも同時に上がっていくよって感じか。じゃあそこは今までとあんま変わんないっすね。はい、カード強化とかしていくとタワーレベルが上がるって感じで、前まで通りだ。よーし。さあもうタワーレベル7なだけで、楽に感じてくる。でも中身はバケモンみたいなね、そういう感じ。いやーマジ攻めたいんですけど、まだね分かんないんでね、バケモンの可能性があるんで。さあこれは当たりの予感。いやーじゃあ強っ。こういうのも一番幸せっすよね。だってユニレベも低くて、なんだろう、普通な感じのデッキね、こやこやとかでもなくみたいな、負けない。ああ攻守だけ高い。ガインしてもらって、いやでも高回転いいな、やっぱ。もうネクロはね使いません。ほぼ使いません。たまたま何かがないともう使わないですね。ネクロ引退、アチャコウモリでいいですね。正直アチャフェニックスにできるならしたいんですけど、フェニックスまだ持ってないんで。アチャフェニックスできたら最強だな、何だっけでもいけます。さあ耐えて、そんなら右まで折っちゃうか。いやーこれ守れないよ、いやなめないと。
いやー、守られはするけどだいぶ入ってんな。もうさあ苦しそう。よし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 、普通に勝ってる。いやこのデッキめっちゃいいな。イカレデッキ引かなければ安定するな、だいぶ。よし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 、さあ32も美味しい。さあここ勝てば1800。もうネクロ使いやん、全部ネクロやん。よろしく。癖で打つとよくね。あーちょっと嫌ですね。やっぱスーパーレアのレベル高いのはね、圧がある。ウィザードとか来ると結構やばい。お？てかプリンスやん、いいな。普通に当たりじゃね、スーパーレアで。最初に手に入れたんかな。さあネクロ8。いやスーパーレアぶっ込みデッキだな。正直こういうデッキが一番強い。ああよしね。さあスーパーレアに頼ってるだけだ君は。いやマジでそのやっぱね、スーパーレア強えってなるんですけど、たまたまノーマルぶっ壊れ環境なんだね今。ナイトゴブリンアチャ大砲あたり、この辺使っとくだけでなんとでもなる。強すぎてノーマルぶっ壊れ環境。さあプリンスレベル9だけ警戒しないと。ワンカツーンで、ワンカツーンともう一月ぐらいでタワー落とされそう。2発3発ぐらいかな。よいしょ。わあいいね、このデッキめっちゃ強いんだけど。ネクロ引退してよかった。わあめっちゃいいデッキ見っけた。あっつーさ、1800到達。これか、当分の間このホグバレルちょっとあるね。さあいやーどっちもいらないんだよな。いやー冷静に、あ1800到達、嘘でした、1800いってない。え俺負けてないな、デジャブ。じゃこれで1800だ。全然なんか勘違いしてたな。おお、正直初手ホグバレルとかもしちゃいたいけど。こい。やつ、あこのゴブリンやばいんですよね。タワー半回ぐらいいっちゃうやつだ。よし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 、あー小屋のレベル高いくん。いやっすね、まあこれが小屋とかでね、もう序盤からなんか置かれて、初手から置かれてだと、おー待って、やばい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 、痛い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 、ホグぐらい入るよ。あーペッカか、これちょっと嫌だけど一旦大砲置いてスケブかなんか、あ使ってくれるのほんとでかい。あーめっちゃでかい、これは美味しいっすね。さあホグで受けれるし、このまま溶かせる。大砲であのババもやれるんで、やれっかな。なんならこれ、左サイド、一
ってもいいんだけどな。間に合え、いやー間に合わない。うーい神や、気持ちいい気持ちよすぎるし、これスケムないともうなんもないやん。よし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 、圧倒的な力で分からせていく。いやーババはねきついのよ。いやあれちょっと強くねえか。さよならがあるよと。よし、いやーでかいね。いやいいデッキ見つけたぞ。安定感が違うね。やっぱ自分の攻めたいタイミングで仕掛けられるっていうのが強いな。ホグ、バレル、2周目とかも狙えるから。さあ1800到達。いやアリーナは上がんねえのか。2000で、うわ2000でめっちゃ変わる。2000でバルーンある。バルーン使いてー。てかロイジェイもあんのか。あでもロイジェイあれか、架空エリバムとかでボコボコにされるからよくないっすね。よし、ってことで、今日もね、無事に一日を過ごせました。はい。引き続きね、はい、いいデッキね、作りながらやっていけると思います。よければチャンネル、高評価お願いします。お疲れ様でした。またね。